おはようございます。今日は塗るでひらちゃん、全部エスコで閉じてしまうで、とりあえずひらちゃん、一番めんどくせえここからや、あなた一番めんどくせえここの土地を全部仕上げしまって、この夕方のとこな、ここ行ってゲート周りをずるっと行って、今日いいよな、こっち行ってもいいよいいよ。とりあえずもうひらちゃんのし足角度でしていいよ。いやいや、そんなんね、しやしい角度とかねいや、この状態より多分立てた方がしやすいで。いやいや、そうどうでもいいんやけど、いや結局そのゲート周りとかこうあんなとこ立ててした方がしやすいやろ。ここはな、中感じでよろしくお願いします。未発直券外反相当あれってやつやどこで、こう全部やり替えたの、こうだけ今言ったんや、いいちょっと腐ってる。まあでも穴がほげるような感じじゃねえな。スポットね、落ち込んだ塗装もできればちょっとなんかねえなっちょんな、ひらちゃん。なろうか、スポットの中の塗膜もベルトがやって狙った、コスパが悪いよとか言うの3をしょうがねえわ。オッケーオッケー、いいよ。外半は気遣いちゃう。外半はもうサビはもうねえ、こんも残っちゃう。ほらまだや、そこまだまだあ、まだ。こっちもまだ。じゃあよろしく。
ボディにもエスコが入りました。屋根も一緒に塗りたかったけど、ここら辺がペコパコくんなんだ。ペコパコくんなんで、もう屋根はちょっと板金してからエスコだろう。後ろもスルピカからのエスコで、こっちの方がクォーターあんまりへこんでねえな。ロッカーもいい感じに板金ができているような気がする。よし、どけかい。やべえ。もう明日しょえ。熱で歪ませんねな。そうやな。そこまで入れんけやろ。熱炙ってもいいけど歪ませんだよ。こんな程度のいい。K さんと違うけ。頼むで。